んばんは、シンガリカです。私の曲ワンナイトが Apple Music のプレイリスト初めての JEDM のラストソングに選ばれました。私がアーティストとして今まで自分をどうキープしてきたか、このチャンネルでお伝えしたいと思います。実は私44歳になりました。やばー。今ちょっと喉の調子が良くないので、今回は短い動画でコラーゲンのことをお伝えしたいと思います。このコラーゲンアップだと1日 8g 取っても1ヶ月2000円ぐらいで済むので、その効果の違いなんですけど、コラーゲンアップを取ってから初めて髪の毛がなんか太くなった感じがする。 8000mg 飲むようになったら、なんとかかとのカサカサがクリームも何も塗ってないのに良くなってたんですよ。しかも眉毛も生えてきたんですよ。最近は太眉が流行ってるじゃないですか。もともと太眉だったんですけど、生まれた時は抜きすぎてもう生えなくなっちゃったんですよね。すっぴんやばいなと思っていつも育毛剤を塗ってたんですけど、なかなか生えなくて、でもびっくり、コラーゲンアップを飲むようになってから、なんと眉毛も少し生えてきました。めっちゃ嬉しい。私がおすすめして実際効果が高いなと思うのは、体の中から、そして体の外からダブルでケアすることです。たくさんコラーゲンを入れて、そして育毛剤を髪に塗ったり、眉毛に塗ったり、まつ毛に塗ったり、そして美容液を塗ると全然違ってきます。今までと効果が変わってくると思うので、個人の意見ですが、皆さん試してみてください。1日の摂取量は 5g から 10g です。2ヶ月間フィッシュコラーゲンのコラーゲンアップを取るようになって、効果を実感できるようになったので、ぜひおすすめします。皆さん悩んでいる方がいましたら試してみてください。では今回の動画が参考になったと思いましたら、高評価ボタン、チャンネル登録、そしてコメントいつも見てるのでよろしくお願いします。バイバイ。